はい、どうもこんにちは。旬ダイアリメンバーのことこです。この動画は日経新聞、テレビ愛知が共同で手掛ける LBS さんで取り上げられた魅力的な会社さんに潜入していくという企画になっております。今日はこのジョイサウンドさんの女性営業マンのナイト営業に密着させていただきます。次回の動画では商品企画部に1日体験入社させていただきます。そちらもぜひチェックしてみてください。それでは密着していきます。まず自己紹介お願いします。はい、エクシング1年目営業部の桃香です。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。今日1日の予定軽く教えていただいてもいいですか。はい、まずはじめに朝礼を行い、その後データ入力、そして夜上野に市場調査を行いに行きます。今日は1日密着させていただきます。今から朝会ですか。あ、そうです、朝礼を行います。はい、今からどういうこと話すんですか。今から金曜日に訪問したお店のお話とか、何件訪問したかっていうのをお話しさせていただきます。はい、じゃあ10月30日朝礼始めます。おはようございます。おはようございます。はい、ハロウィンですね。では早速ですけども、金曜日の活動報告いきましょうか。今日も頑張っていきましょう。今日の朝礼を終えております。本当に今日この後ですよね。あ、そうです、夜です。頑張りましょう。頑張りましょう。お願いします。朝礼お疲れ様でした。ありがとうございます。これから何されますか。これから先日行った市場調査のデータ入力を行いたいと思います。どのくらいその作業されますと。今13時なんですけど、はい、17時ぐらいまで、4時間ぐらい、基本的に事務作業を行っていきます。そうなんですね。お疲れ様です。お疲れ様です。今これから何されますか。お昼を食べに行きます。一緒についてってもいいですか。はい、大丈夫です。じゃあ行きましょう。実際に入社してみて、この会社ですごい良かったなと思ったエピソードとかあったら教えてほしい。実際に営業してみて、普段ジョイサウンドを使ってるお客様がどういう気持ちでジョイサウンドを使ってくださってるのかであったり、すごくジョイサウンドとの関係もすごいいいのが分かって、実際にそれって働いてみてからじゃないと分からないことだったので、すごい入社して、お客様との関係値も含めすごいいい会社だなっていうのを実感しました。あと曲数が多いんで、ちょっとマニアックな曲とかアニメの曲とかはジョイサウンドの方が入ってるかもしれない。ライブとかも見れます。よく乃木坂のライブとか見てるお客さんいました。入社される前からカラオケではジョイサウンドが好きだったみたいな感じなんですか。でもやっぱ私ジョイサウンド使ってましたよ。なんでなんですか。シンプルに最寄りのカラオケにジョイサウンドが多かったんですよ。そうです。それで大人数とかで行くと、ジョイサウンドのルームが大人数用の部屋みたいになってたんで、それでよく使ってたっていうのと、やっぱり私も一人でカラオケとかたまに行くんですけど、その時に別に歌が上手い方じゃないんで、採点とかした時になるべく高い数字出た方がそう楽しいじゃないですか、歌でも。それで使ってました。お昼食べ終わったのでオフィスに戻って5時までデスクワークし、その後また上野に行って営業したいと思っております。お疲れ様です。これからどこ行かれるんですか。これから上野の支店の方に行って、18時から21時まで営業活動を行っていきたいと思います。今から何されるんですか。はい、今から市場調査に行きますので、その前に本日どのようなエリアで回るであったり、何件行くかとかを打ち合わせしております。皆さんおはようございます。おはようございます。旧エリアが私が、ナイトが134件で、ナイト営業ってどんな営業なんですか。飲食店とかもそうなんですけど、夜実際にお酒が出る店舗であったりとか、バーやスナック、そういった夜のお店っていうのをナイト市場って呼んでて、そこにナイト営業しに行きます。ナイト営業で気をつけているところとかポイントってありますか。今までカラオケが入ってない店舗に訪問しに行きますので、なるべくジョイサウンドの印象が悪くならないように、好印象に結びつけられるような行動を心がけております。ジョイサウンドさん、ナイト営業以外の営業ってされたりするんですか。カラオケボックスや介護施設などにも営業を
行っているんですけれども、まあ、それだけでなく、うん、今までカラオケを置いてないような新しい市場を開拓していってます。今日の目標を教えてもらってもいいですか？はい、今日は実際にカラオケが入ってるか入ってないかわからないような店舗に行きますので、うん、本当に挨拶を気をつけたりとか、うん、印象がいいように営業を行っていきたいと思ってます。頑張ってください。ありがとうございます。早速じゃあ1軒目行きます。はい、行きます。お疲れ様でした。どうでした？実際に訪問したかった店舗さんはお休みだったので、うん、隣のお店に入って、はい、いつ頃営業してるのかっていうのを聞いてきました。早速2店舗目行ってきます。頑張ってください。ありがとうございます。どうでした？ちょっと2軒目もやってなかったので3軒目行ってきます。お疲れ様でした。ありがとうございます。どうでした？またやってなくて隣のお店にでも入ってきました。もう一人の同期の子と一緒に回りたいと思います。今からじゃあ一緒に回らせていただきます。あ、いつもこうやって2人で回ることもあるんですか？先週とかは基本的に1人だったんですけど、今はもう追加エリアっていうのもあって2人で協力し合いながら調査を行っている感じになっております。ありがとうございます。行ってきたいと思います。頑張ります。ありがとうございます。どうでした？奇跡的にいつも開いてないお店が開いてたので入ることができました。はい、今からもう一軒行きたいと思います。お疲れ様です。はい、ちょっとまたお店が開いてなくて。月曜日というのもあってそもそもお休みのお店も多いので、まあ、辛抱強くやっていくしかないです。今日の営業終わったのでこの後ショールームに戻りたいと思います。お疲れ様です。ありがとうございます。お疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでした？結果は前の週に回ってしまったところが多かったので本日回れるところっていうのは少なかったんですけれども、うん、新しい情報も得ることできましたし、うん、同期のサポートもできたので良かったと思います。この後何されますか？この後は修練を行って情報共有していきたいと思います。営業一緒に回ってみてすごくかっこよかったです。お疲れ様でした。ありがとうございます。じゃあお疲れ様です。お疲れ様です。8.5 割ぐらい分かってて、すごいですね。あと22件なんですけど、はい、じゃあ今日は一日どうもお疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、今日一日密着させていただいてありがとうございました。こちらこそありがとうございました。今日一日密着させていただいたエクシングさんの採用情報と LBS さんで過去に取り上げられた動画のリンクも概要欄に貼ってありますので、ぜひ2つチェックしてみてください。ぜひエクシングに興味持ってくださった方はよかったら応募してください。ということで本日はありがとうございました。ありがとうございました。それではじゃあなー。